りがとうございますなのだ。絶望に抗う希望、それが人の力だ。プロテクションがどっか行っちゃったから。危ねえなこれ、本当に。これがプロテクションです。ダメだ。
ナッシーの釣り研究。うわ、なんかいる。そうだ。ナッシーの釣り研究。来た。ナッシーの釣り研究。
た。ナッシーの釣り研究。ラッシーの釣り研究。